はい、速稼塾の久保でございます。今日、明日は FX の相場がないんですけども、ちょっと今日はね、FX のことについてお話ししようかと思うんですよ。で、私はね、その FX の世界に入って、ね、こんなにね、お金に対するなんていうか概念が変わったことはないなと思いました。まあ、ビジネスがうまくいくようになった時もお金の概念変わったんですけども、あの FX の世界にいるのと FX の世界を知らずに過ごすのとどのぐらい違うかと言いますとね、必要な時に自分の銀行口座からお金を引き出す時って、まあ、当然ですけども銀行残高の限界までですよね。でも今私の感覚ですと、それほど大きな金額ではないんですけども、そうですね、月に数十万という単位だったら FX から下ろそうっていう発想は持てるんですよ。で、これが私のお金の概念の変わった大きな要素ですよね。実はね、ビジネスをやっている時にも同じような感覚があったんですよ。例えば100万いるなとか200万いるなって言った時に、じゃあビジネスをしてお金を集めようかなっていう形だったんですよ。ただビジネスをしてお金を集めるには一定の集客と商品とそれからセールスのためのプロモーションというのが必要です。要するに労働がつきものなんですよ。まあ、ですんで FX ともなると仕入れがいらないですしね、集客がいらないですし、販売もないんですよ。手間が何もないんですよね。ただ自分の学習した理論とかね、そういった定石を今出ているチャートに当てはめるだけでその先の形が見えていくんですよ。だからそれに対して売るか買うかの二択をするだけなんで非常にシンプルなんですよね。で、この世界が災害時でも、極端な話ね、戦争が起きてても同じように働くんですよ。どうでしょうかね。通常、今回みたいな感染症が来たりとか戦争や災害があったら経済活動は止めざるを得ないですよね。自分の勤めている会社ももしかしたら休業してるかもしれませんし、倒産になるかもしれません。そうなったら一気に私たちは手に職を失うわけなんですよね。収入源を失うんですよ。でも FX ってどうですかね。そんな時でも相場って淡々と動いてるんですよ。おそらくですけども、考えられませんけども世界大戦になっても動いてるんじゃないかなと思っちゃいますよね。まあ、少なくとも局地戦ぐらいでは、FX の相場がなくなることはないです。そう考えると一生倒産しない会社に勤めてるようなもんなんですよね。で、上司も部下も当然いません。でも学習方法はあるんですよ。 FX を手に入れるとツールとか FX のわけのわからないコミュニティに入るか入んないかっていうふうなことで悩むこともありません。入らなくていいわけなんですよ。何にもなしで自分の裁量だけで FX は基本的に勝てますんで、それができるようになったらもうね、誰にも依存することなくやっていけるんですよね。しかも短い時間で大きな利益を得ることができます。極端な話で1時間くらいでもう十分ですよ。1日に1時間くらいやって月収2、300万稼げたらよくないですか。で、FX の勝ち方なんですけども、基本的に第一段階は暗記です。暗記ができないと話になりません。例えば私が FX の講義をしても何を言われてるのかちんぷんかんぷんになっちゃうんですよ。まあ、ですので FX の基礎用語の暗記ってのは必要になってきます。で、第二段階になりますと、今度はね、チャートを実際に見て自分の覚えた理論理屈がちゃんと当てはまるかどうかってことを確認しなければなりません。確認して確かにそうだなというふうに自信が持てるようになったら第3段階目に進んで、ここで FX の学習はフィニッシュです。第3段階目はですね、資金を入れる度胸ですねやっぱりね、練習してるうちはいいんですけども、第2段階ぐらいまではいいんですけども、今回みたいな第3段階になると度胸がいるんですよ。だって1回のエントリーでお金を失うかもしれないんですよ。それこそ莫大な金額は失いませんけども、数百円とか数千円でも結構ねダメージが来るんですよね。で、そういったことにも慣れないといけませんから、ロスカットで3万とか5万でもへっちゃらにならないとね、なかなかいけないんですけども、まあけどね、この精神っていう戦いが一番でしょうね。すでに第一段階の暗記っていうところですら続かない人が多いですから、だからね、 FX の世界っていうのは9割が負けるって言いますけども、 99% がね、生半可な方が 99% いると思いますよ。やっぱりできるまでやらないと、分からないから分かるまでやらないと、そういうふうに思いますけどね。はい、では最後に宣伝になります。 FX の基礎講座を毎日1分程度の動画でお送りする、速稼塾の FX 基礎講座というものがあります。これは2020年の10月から12月までにもうすでに実行して完了したものです。
こちらの方の配信を希望の方は、ちょっとね料金かかるんですけども、下の概要欄から私の方にメールをくださってですね、 FX 基礎講座ということでお申し込みください。詳細をお知らせいたします。で、その FX 基礎講座では飽き足りないなって人、中級編を現在やっております。2月、3月、4月、5月、6月あたりまでやって、最大で8月ぐらいまでやると思います。この FX の基礎講座、中級編ですよね、こちらの方では今までのゾーンとかね、それから坂田五法、これに加えて、これは初級編でやるんですけども、それに加えてエリオット波動を徹底攻略とフォーメーション分析します。で、速稼塾で FX について学ぶものはこの4つで終わりです。エリオット波動、フォーメーション分析、それから坂田五法、ゾーン、この4つが使いこなせて負けるってことはありません。移動平均線も雲もいりません。なんかわからんかんないインジケーターもいりません。この4つで十分勝っていきます。そして勝率は4対6で 60% 勝って 40% は負ける、で差額の 20% で十分数百万単位取っていきますので、まあそんな感じで進めていっていかがでしょうか。それでは本日は以上です。